ことやってあげるだけで腰めっちゃ楽になります。ある場所がみんな知らないんだけど、私は腰痛で治療しないことはないですっていうぐらい絶対にやらないといけない。はい、整体復活院長で理学療法士の松田啓太です。どうもご覧いただきありがとうございます。このチャンネルでは3年以上整骨院、整形外科、整体に通っても痛みが改善していない諦めている患者さん向けに撮らせてもらっている動画になりますので、ぜひね、そんな方は見てみてください。松田さん、はいよ。ちょっと腰が痛くてですね、あらら。でこのチャンネルではいろんな原因紹介してると思うんですけど、うんうん、腰痛の原因が実は〇〇だったみたいなところってあったりします？あるよ。ちなみにどこですかね。ちなみにどこだと思います？え、ここだったら A みたいな。親指だった。親指だった。あります。あります。ちなみに私が見てきた中でほぼほぼ腰痛関わってるの全身です。例えば目元、コンタクトの調整をしたりとか、メガネの調整をしたっていうことで腰が痛み楽になった人もいますし、例えばあとは手ですね。その方はレーサーというか、あの競艇の方とかでギューッとそういうことが多くて手から来てたのもあったし、結構ね、いろんなパターンもありますね。本当に噛み合わせ良くしたら腰痛み楽になったとかも全然あるし、食べ物変えたら楽になったもあるし、全然ありますと。ただある場所が結構みんな知らないんだけど、俺は当たり前にやってるって場所多くて、でそれがどこかって言ったら、じゃじゃん、速関節。足から来てるのはめちゃくちゃ多いというか、腰痛で足治療しないことないですっていうぐらい足治療するんですよ。でもね、患者さんに足治療してると、先生痛いの腰なんですけどって言われるんですよ。俺からすれば何言ってるのみたいな。足治療せずに腰治るわけないじゃないですかって感じなんだけど、結構患者さんって足治療してると、この人ちょっとなんかバカにしてんのかなみたいな、腰って言ったんだけどみたいな思われるんですけど、足めちゃくちゃ大事なんですよ。でなんでかって言ったら、これ人間って腰痛くなる時にいつですか？いつ？ちなみに動いた後とかですか？でしょ、動いた後とかなんですよ。動いた後に腰が痛い、トントントンやるじゃないですか。動く時どこついてんの、どこ使ってんの、足に決まってるじゃないですか。でじゃあ寝てる時は、寝てる時痛くない、座ってる時は、座ってる時痛くない、歩く時は、歩く時痛いんだよね。歩く時使ってるのどこ、足なのよ。ってことは足がずれちゃったら股関節にも影響くるし、股関節に影響きたら腰にも影響くるし、これ考えたら当たり前だよねって話です。そうなんですよ。だから足っていうのは、この人間がですね、地球上に生まれて動いてる限り必ず必要になってくるし、この足首で、いわゆる足で1ミリずれたら、足でちょっとずれました、足ではちょっとです、足はちょっとでも頭に行くときには何センチずれますかっていう状態ですよね。わかりますよね。ここの一番最初のところがちょっとずれる、ちょっとずれるだけで頭のところにはどれだけずれてくるか、これは絶対わかると思います。ってことは足首がずれれば全身ずれてくるよね。当たり前なんですよ。ですか？で、今回ね、ちょっとよくある足首からの腰痛の原因メカニズムをちょっと紹介しましょうか。そしたら、はい、まだちょっと信じきれてない。なんでやねん。詳しくお願いします。いいだろう、説明しておきます。これは腰痛で悩んでる方、もうほんと3年以上とか腰痛で悩んでる方とか、あと膝痛で悩んでる、注射した、ブロック注射したけどまた痛みが出てきたっていう人は絶対に見てください。で絶対に治療しないといけないってなりますから。じゃあ速関節、なんでかっていうと説明していきます。で速関節がよくあるパターン、これ何かって言ったらこれです。捻挫です。捻挫が腰痛に、私ね、患者さんによく言うんですよ。問診するときに全部言ってください、関係ないっていうものも全部言ってくださいって。例えば生理痛とかもめっちゃ関係するし、捻挫したとかも、これ患者さんっていやいや捻挫なんて中学校とかの時だからって50代の人に言うんですよ。全然関係ある、なんならそれが原因っていうぐらいめっちゃ大事なんですよ。で何かって言ったら、これね、運動連鎖というものをぜひ覚えていただきたい。運動連鎖ね、例えば親指ありますね、親指を内側にしてグッと握る、握って思いっきり握って、思いっきり握って、思いっきり握って、うー、握って握って握って、握ると分かります、何が起きるか。ちっちゃった。握ると手が内側に巻いてきません？こうやってね、ちょっとちょっとさ、手がギュッとしてこうなる人あんまりいないですよね。こうなっていくんですよ、うーんって。例えば握力系やるときってみんなうーんなりますよね、
ってなってきます。これ何かって言ったら、あの運動連鎖って言って指に力を入れようとするとこんな風に曲がってくるんです。指に力が入るイコール回内をしてくる、肘が曲がってくる、肩がこんな風に肩甲骨が外転してくる、いわゆるこんな姿勢になるんですよ。これ何かって言ったら猫背の姿勢なんですよね。だからスマホだったりとか使ってる人って猫背になるんですよ。スマホしながらこんなになってる人あんまりいないですよね。胸張ってる人、これはもう運動連鎖、手は内側に行くっていうのをやっちゃうとこんな風に猫背になりやすくなる。これいわゆる運動連鎖なんですよ。手の運動をしただけなのに全身に波及してくる、これ運動連鎖と言います。それと同時に速関節もそうです。速関節も捻挫をするとこの虚骨という足首の骨がこんな風にクリッとなるんですよ。そうすると何が起きるかというと、こんな風に硬いが外側に回る、いわゆる捻挫って内反捻挫ってこうなりますよね。クリッてなりますよね。クリッてなるとどうなるかっていうと、じゃあクリッてなったまま歩いてますかって言ったらそんなことないですよね。足首はついてるんです。足の底はついてる状態。そうするとどうなるかっていうと、クリッてなった状態ってこういう状態なんですよね。こういう状態です。クリッとなってる状態ってことは足が内側を向くような状態になってます。でも足を内に向けながら歩きにくいですよね。そうすると足をまっすぐ向けようとします。そうすると運動連鎖スタートです。捻挫をするってことは肩が外に向くってことです。外にこんな風に向いてくる。で足首が曲がっちゃうとこんな風に、ちょっとどうしようかな、ちょっとこれで説明しますね。今これは左足です。足首がクリッとなっちゃうと肩が外に回ってきます。こんな風にクリッと回って、そうすると外に開くと分かりますけども、こんな風にどっかに倒れそうになります。で外旋すると こっかに倒れそうになる、いわゆる O 脚の方に働こうとするんですよ。 O 脚の方に働こうとするとどうなるかというと、股関節、膝関節がこんな風にねじれます。クリッと、そうすると膝のところに負担がきますよね。クリッとねじれちゃう、そうするとこんな風になっちゃう。でこれ運動連鎖と言いまして、外に開いてくると今度は股関節が開いてくると骨盤がですね後傾するようなこんな姿勢になるんですよ。こんな姿勢になる、いわゆる受け腰っていうやつになりますね。こんな状態になる。もし骨盤が後傾してる状態でこれを起こそうとして腰が反ってるもありますね。パターンとしては、まあ反ってるかもしくは曲がってるかっていうパターン。こうなってくると何が起きますかっていう話なんですけど、股関節が外に開いてると動きにくいってなってくるし、支えにくいが起きてくる。そしたらその支えにくいパターンをお尻の筋肉で頑張ったりすると、このお尻の筋肉硬くなることによって腰が痛いだったりとか、受け腰になってることによっていわゆる椎間板が圧迫されて椎間板性の痛みがある、いわゆるヘルニアのような痛みがあったりとかってのがありますと。じゃあこの受け腰になってる腰を治療しましょう、お尻を治療しましょう、あーヘルニアで痺れが出ててブロック注射しました、あーでもまた出てきた、これ何が原因かって言ったら、これ足首がこんな風にねじれてしまってる。だからこのねじれを解消してあげて、足をまっすぐしてあげると骨盤が立ってきてしっかりまっすぐなってくる。そうすると腰の痛み楽になってきますよねって話です。ですか？だから何をしないといけないかっていうと、側部ありますよね。側部がこう大体こんな風にクリッとねじれてしまってるのね、出てしまってます。だから側関節をしっかりグッと中に入れ込んであげるのがすごく大事です。でこれもう至ってシンプルで、あの腰痛の人で、あのチェックポイント、足ありますね、膝を伸ばした状態で足首をキュッと上げてください。この時に90度以上上に上がってこないパターンの人、側関節がね硬くて上がってこないパターンの人であれば、これもう側関節硬すぎます、もう上げてくださいって言うとこの辺から全然上がってこないとかいう人いますね。90度近くまでいければ全然 OK ですけど、90度以上こう上がってこないっていうことであれば、これは側関節が原因で腰が痛い可能性全然あります。で例えばこの状態とかで膝曲げた状態とかで足首をぐっと上に上げた時にまだ上に上がってくる、足首硬い人ってこの普通についた状態で上に上げようと思っても上がんないとかはですね、なのでしっかりこう上がってくるようにやってあげるのがすごく大事です。その時はアキレスの方が硬かったりとか、この背屈が入りにくい状態なんで、この背屈、側関節の動きをしっかり出してあげるってことをやってあげるだけで腰めっちゃ楽になります。なんでとね、この足首なんですけども、まあ、アキレスの方をしっかり動かしてあげて背骨がしっかり入るイコール虚骨が中に入り込んでって、まあ、虚骨がこう出ちゃうのをこうグッと入れ込んであげる。そうすることによって側関節が入ると膝がまっすぐ戻ってきて、股関節まっすぐ乗ってきて腰が楽になってくるって話になりますので、まあ、ぜひね、こう側関節
私は腰痛で治療しないことはないですっていうぐらい絶対にやらないといけない。これは腰痛と限らず膝の痛みでも足のしびれでも絶対に必要なんで、ぜひね、あの胸骨をしっかりグッと入れ込んでいく、いわゆる背屈を出すってことで、自分でできる方法ね、判別方法とかも出しましたんで、ぜひねこの知識持っていただいて、自分のね、もしかしたら腰痛が速乾性が来てるかもなってことをぜひ理解してください。で、どこ行っても治らないって結構すごく苦痛じゃないですかね。本当にこう、これが原因かもって分かるだけですごく光が差してくるというかね、なりますから、今の話聞いてみて、もしかしたら自分って速乾性が上がらないってことは速乾性の治療しようね、自分でやってもらってもいいんですけど、自分でやりにくいとかいう場所でもあるし、本当このやり方で合ってるかなってのもあると思います。そういう時はぜひね、私整体院復活って言って全国でやってますので、その整体院復活の中ではしっかり原因を見つけて治療していくってことでやらせてもらってます。もしね気になった方は、下の概要欄の方から整体院復活のですねホームページ、全国のですねホームページありますので、そちらの方ね、最寄りの店舗の方を見てもらって、電話もしくは LINE の方で予約をしてみてください。はい、あとですね、今日の話良かったなと思っていただければ、ぜひねチャンネル登録していただけるとすごく励みになりますので、よろしくお願いします。あとコメントと高評価でね、こんな話聞いてみたいとか言っていただければ、私の方でもどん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 発信していきますので、ぜひコメント、高評価、アウトプットぜひねやってみてください。ではね、今日はこれで終わっていきましょう。今日も動画を見ていただきどうもありがとうございました。また見てください。